ドロギフトバルツルブは、ハンガリーのコマーロムエステルゴム県ドログをホームタウンとするサッカークラブである。クラブは1914年春に、ドロギアトレーティカイエーシュフトバルツルブとして創設され、後に、ドロギアトレーティカイツルブに改称された。1920年代半ばから長年にわたって、ドログ単行が主なスポンサーであった。最初のクラブカラーは、 緑と白であったが、後に赤と黒に変更された。紋章も変更されたが、1920年代には、すでに鉱山に関係する土とくさびが描かれていた。クラブ名は、ドロギタールナ、ドロギバーニャース、ドロギシュポルトエジェシュレト、ブダラック、コンゾルツィウム FC ドログなどを経て、ドロギフトバルツルブに改称された。1945年に、 ネムゼティバイノクシャーグアイに初参加。1952年にマジャルクパで準優勝した。ありがとうございます。